はいどうも、カッパ園長です。じゃあ3月11日、今日のニュース見ていきますよ。よろしくお願いします。ちょっと時間遅いんで、あれなんですけどね。そーっと行きましょうか。そーっとこっそりね。まあいいんですけども。じゃあちょっとウクライナ情勢。今回はね、このなんかロシア軍とかウクライナ軍とかの話じゃなくて、あれですかね。企業の動きの話いきましょうかね。ユニクロとかも出てくるんですけども、まずこのウクライナ外務省が、このロシアで営業を続けているグローバル企業50社の、まあ、ボイコット、まあ、不買を求めるみたいな、そういうなんか動きがあって、で、結果ね、まあ、だからかどうかはちょっとわかりませんけど、自主的にこのね、各企業が世界中のね、このまあ営業を停止したりとか、工場の稼働を停止したりとか、まあ、がっつり撤退しちゃうなんていうところもあったと思うんですけどもね、例えば有名なところではこのソニープレステですよね、ロシアへの出荷をまず停止します、ウクライナの平和を願うっていうことでとか、あとは、丸亀製麺、あと日立、ロシアで営業停止するそうです。あとこの任天堂、資生堂、ロシア向けのね、商品の出荷を、停止します。いや、いいと思いますよ。人としてやっぱどうかと思うことを、やってる人、やってる国、そういうのはやっぱりね、無視して、いや、ビジネス関係ないですよ。それは僕違うと思うっていうのは、まあずっと言ってますけどもね。で、あと今度ね、このアマゾンね。アマゾンも、ロシア、あとベラルーシ、サービス停止を発表しました。で、今度、じゃあ、日本のあの、ね、柳井さんとか、ユニクロはどうすんですかねみたいな。まあ、最初はね、まあ、ご存知だと思いますけどね、ロシアの人にもね、生活がある、ね、そう言っていましたよね。言ってましたよね。ところがね、ユニクロ柳井さん、ね、やっぱのちょっとあまりにこのね、国際世論、ね、世界的にこのね、ロシアけしからん、ね、営業停止する、ね、工場稼働停止する、そういう動きがあまりにね、この大きくなってきちゃったもんだから、ちょっとやっぱ心配、不安になっちゃったのかな。一時的に停止するっていうね、このロシアでの事業を一時的ですよ。ね、一時的に停止するって発表しちゃうんですよ。いや、ロシアの人の生活どうなっちゃうんですか？ロシアの人の生活一時的に停止できないと思いますけども。ねえ、ユニクロ、え営業続けるって言ってたじゃないですか。事業は継続するって言ってましたよね。なんで止めちゃうんですか？まあなんかね、ユニクロもとりあえず一旦停止するらしいです。へえ。最初からそう言っとけばよかったもんね。コロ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 変えるからですよ。いや、普通にね。いや、この決定自体は別に反対しないです。ただその前、話の前後があるじゃないですか。普通にかっこ悪いっすよね。なんで？だって最初ね、このロシアにはロシアの人のたちの生活がある。ね、権利がある。ね、いや、ロシアでの事業はね、継続します。言ってたじゃないですか。なんで前言撤回なんですか？どこの誰かに何か言われたんですか？いや、普通にかっこ悪いっすよね。みっともないっすよ、普通に。まあ、ちょっとあんま言うとね、あれかもしんないんで、この辺にほどほどにしときましょうか。まあ、YouTube の規約的にね。ところがね、このさ、なんていうのかな、この SNS、Facebook ありますよね。Facebook はね、こういう決定をしました。要はロシアに対してこの厳しい発言とか厳しい投稿とか厳しい内容の、発信、これをね、なんていうのかな、この緩和するっていうのかな、奨励する、そういう動きね。ロシアに対しては、他の国地域に対してはあまりなんかこう、例えばね、この命に関わるような、なんかその、この暴力的なって言ったら、ね、こういうのなんていうのかな、まあコンプライアンス的な、それこの表現のこの規制って、まあ各 SNS ね、この YouTube もそうですけど、まあなんかその規約ってあるじゃないですか。これをね、ロシアに対してだけはね、この厳しい発信内容、発言内容も許可するっていう、そういう決定を Facebook がね、このザッカーバーグさんがね、するんですよ。例えばね、ロシアの侵略者に死をとか、そういうこの投稿を認めるっていう決定をね、するんですよ、Facebook はね。へー。なるほどね。
これなんかね、そうでもないっていうふうに思う人もいるかもしれないですけど、結構この動きってね、細かいことかもしれないですけど、僕は結構大きいと思いますよね。うん。あ、これもやっぱり西が陰謀ですかね。で、まあ結果的に、じゃあ、この、今回のこのね、ロシア軍、ウクライナ侵攻で、ロシアがね、プーチン大統領が失ってしまったもの、失ったものって何だったのかって、このまとめがちょっと話題になってたんでね。うん。例えば、ロシアが失ったもの、ね、例えば、為替、ね、ルーブル、ね、この大暴落したじゃないですか。あと、オリンピックを含む各種スポーツの参加禁止。これもありましたよね。あと、まあ、このマイクロソフト、これも全製品、サービス停止です。あとこの Google、 これもね、製品とサービスの購入とか利用がね、禁止されました。これ YouTube もあります、ね、YouTube もそうです。であとこの Apple 製品、ね、この Apple も製品とサービスの購入や利用禁止ですかね。あとこの AMD、Intel、あとこの NVIDIA、 これらのこの製品、これも買えません。でまあこのキャッシュカードですよね、マスターカード、ビザ、JCB、 これはあのサービス、提供を止めてます。だカード使えません、ロシアで。で、まあ、さっき言ったように、このプレイステーション、ソニーでしょ、プレイステーションストア、ニンテンドーストア、あとこのゲームやる人、ね、このブラウザーのこのゲームとか利用してる人は知ってると思いますけど、このスチームっていうところ、これもあの課金、要はサービス停止してます。で、まあ、そうですね、各種 SNS、これ使えなくなってますよね。これはロシアの方が締め出したっていうのも含めてですけども。で、あとこのマクドナルド、これも事業停止しましたよね。あとはこのアルコール類、ね、このアルコールを扱うこの会社、企業なんかが、ウォッカなどのこの輸出、これは停止してますよね。あとこの EU、日本、アメリカなどのこの空域に入れない上に、この整備部品、航空機ですよね、が足りないため飛行機、もう使えなくなりつつあります。いきなり全部ストップじゃないんですけども、まあ、まあ、近い将来、だってメンテできないから飛ばせないですよね。うん。あとこのディズニー、まあ、ソニー、ワーナーなど、これ映画会社、これ配給止めてます。あとこのユニリーバ、これ撤退ですかね。うん。これユニリーバ、何それって思うかもしれないですけど、まあ、例えばこのリプトンとかこのドメスト、ワセリン、モッツヘア、ジフ、AXE、これなんて読むのかな、ダブ、ラックス、ティモテ、この辺がね、もう事業もう引き上げちゃいます。あとコカ・コーラ、これも事業停止ですかね。でペプシ、ペプシコでしたっけ、これも止めてます。事業停止ですかね。で、スタバ、スターバックスも事業停止ですかね。で、まあ、さっきもちょっと言いましたけど、アマゾンね、アマゾンもサービス停止。これは多分最新の動きになるんですかね。うん。で、近々ね、まあ、これに加わるんじゃないかって見られているものが、もうそもそもインターネットね、ネット社会、それ自体からの、ロシアの完全遮断ですかね。これロシアの方が、まあ、そういう決定するかもわかんないですよね。あと、ロシア人に対するこの入国規制。これ世界中で一部すでに始まってるみたいですよ。で、あと、このロシア関係企業の全資産凍結とか。うん。で、まあ、当初事業継続されると見られていたこのファーストリテイリング。ね、この柳井さんところのユニクロ。これも、しょうがない。一時停止します、みたいな。しぶしぶいやいやかな。うん。っていうなんかこう世界中のね、この動きが、こういう動きがあって。で、まあ、これどう思います？僕は当然だと思いますけどもね。うん。で、まあ、それに対してロシアが、まあ、なんかね、あ、わかりました、サーセンとはならないんです。ね。逆になんかこう、報復じゃないですけど、ね、経済制裁、経済戦争だ、ね。当然我々もね、しかるべき措置を取るっていうことで、例えば、このロシアがこの非友好国、まあ、リストを上げましたよね。うん。で、それに日本も含まれてたんですけども、とある半島も含まれてたんですけども。で、それら非友好国の、例えば特許、あとこの商標権、これもう無断で使うぞと。ね。うん。もう、お前らのもんは俺のもんだっていうことで、まあ、事実上ね、うん。この無断、無許可で、この特許とかこの商標権、特許権、商標権を無断で使うと。合法化すると。例えば、だから分かりやすいところで言うと、ロシア企業が、ね、マクドの運営を勝手にやれるっていう。だから、フランチャイズ料、ね、この、営業権、権利料、使用料をね、払わずに、ね、ロシア企業がマクドを運営するとかね。
うん、あとこの工場もね、接収します。これはあの例えばトヨタとかも含まれますかね。ロシア政府が国有化、要はこうなんていうのかな、あの工場をもう接収しちゃうんですよ。でこの国有化するんですよ。で撤退は、ね、事業撤退はロシアへの、ね、経済戦争だと。だ当然ねこの抑えて、だからこれもロシアのだからトヨタの工場をロシアが国有企業として使わせてもらうと、まあ、使わせてもらうとは言わないですけどもね、うん、まあもう経済でもこのバチバチやり合っていくっていう、まあ、ちょっとシャレにならない状況がね、生まれてますけども、どうですかね、こういう様子を見てそれでもまだね、うん、ロシアを支持する、いや全て全部ひっくるめて西側の陰謀だ、ロシアはねプーチン大統領は被害者なんだって言います？僕はちょっとね、とてもじゃないけどそうは思えませんけどね。ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまたごきげんよう。